デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。まず、Lenovo IdeaPadを裏返し、バッテリーを取り外します。この際、プラスドライバーを使って、裏蓋のネジを外します。次に、キーボードの取り外しに必要な工具を準備します。一般的には、プラスドライバー、スパッチャー、ピンセットが必要です。バックスラッシュ N キーボードの側面にあるネジを外した後、スパッチャーを使ってキーボードのクリンチ部分をゆっくり持ち上げます。この作業は慎重にいってください。もしこれが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。バックスラッシュ N キーボードが外れたら、内部を清掃します。ホコリや汚れが溜まりやすい部分をきれいにすることが重要です。エアダスターを使って、内部のホコリを吹き飛ばします。バックスラッシュ N 時に、新しいキーボードを取り付けます。新しいキーボードを位置に合わせ、しっかりと押し込んで固定します。キーボードを押し込む際は、はっきりとした音が聞こえるまでしっかりと押してください。バックスラッシュ N その後、外したネジを元に戻し、裏蓋を取り付けます。この工程も同様に慎重にいってください。バックスラッシュ N 最後に、パソコンを起動して、キーボードが正しく機能しているか確認します。もし問題が発生した場合は、修理前の見積もり提供を行っているので、気軽にお問い合わせください。バックスラッシュ N これで Lenovo IdeaPadのキーボード交換は完了です。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。